敗、取り返されちゃった。悔しい、悲しい、楽しい。Thank you.
退するぜ。僕を捕まえられるかな。まさかあいつからなのか。ち、舐めてくれるね。急ぐよ先輩。Thank you.
床滑るわよ。無事でいてくれたか。ならば迅速に撃破するまで走れ、アークトリニティ。今だ。ゼロ式カタストロフィガッツか。一人で片付けるとかつくづくチートすぎでしょ。てかマジ可愛げなさすぎだろ。ちょっとくらい好き見せろっての。まだ終わりじゃない。来ます。第2波か。何度来ようと。ゴロ？先生。女の人の声。
ねえゴロ。俺の記憶から声を。ゴロ、どうしたの？お話ししましょう。黙れ、貴様ごときが双葉を語るな。あいつを汚すことは、それだけは断じて許さない。そんな、ひどいわ、ゴロ。私は、あなたのせいで死んだのに。な、先生！あんたは五郎先生だろ。あの程度の手に引っかかって遅れを取るなんだ。そんな姿を俺たちに見せてんじゃねえ。そうだよ、五郎先生らしくない。状況はよくわかんねえが、俺だって同じだぜ。そんな格好悪い先生なんざ見たかねえっての。ちょうど今までの借りも返したかったところだ。及ばずながら私たちも力になります。行きましょう先生。お前たち、あの程度の手にか。その通りだな。高ランクだが問題ない。このまま一気に殲滅、突破する。 XRC、 そして刻印騎士、息吹も後に続くがいい。了解です。行くぞみんな。おー気をつけて、気をつけて。頼まん、一気に攻めましょう。ああ、なんとかな。みっともないところを見られてしまったな。3ヶ月前に生産できた気でいたんだが。
お前たちが暗くなる必要はない。おかげで俺も今やるべきことが見えてきた。俺は俺自身の今の職責を全うする。ただそれだけだ。まずはこの状況を打開する道筋を何としても見つけるとしよう。残り少ないお前たちとの時間を有意義に過ごすためにも。